皆さんこんにちは。生体闇やびの水口です。いびきがねひどいので本人にちょっと気づいてもらいたいんですけれども、もう本人はもう意識なくてガーガーね高いいびきというかそういう風にしている方結構いると思うんですけれども、やはり俺ってそんなに書いてるのかなとか、私ってそんなに書いてるのかなって意外とね本人は寝てる本人はね気づいてない場合多いですので、そういった方をなんとか治してもらおうというか治療させてもらうとか、あと枕とかね作ってもらうとか、そういう対策してもらうにはやはりちょっと本人に客観的にねどれだけいびきかいてるんやっていうのをね知らせてあげる必要がありますので、ボイスレコーダーとかですね、ああいう録音できるものとか、あとビデオであるとかアプリであるとか、そういうのはあると思うんですけれども、ボイスレコーダーとかでも今近年はかなり長いこと撮れますので、もうずっと夜中つけといても大丈夫やと思いますので、そういうのでねチェックしてもらって、で無呼吸とかもねチェックできますので、いびきガーガーかいてて途中でグッと止まって、でしばらくしてからまたひどいいびきでガーってやるようであれば、その無呼吸の方も考えられますので、そういった回数とかもねちょっとチェックしてもらって、1時間にね5回以上あるとか、ちょっと長すぎるであるとか、そういう場合はやはりちょっとちゃんと見てもらった方がいいですので、まず検査とかするにも検査入院であるとか、そういうキットとかね今送ってもらうこともできますけれども、やっぱりちょっと費用かかりすぎてしまいますので、ボイスレコーダーなくてもアプリとかで今いびきね書いてるところだけでも録音できたりしますので、そういうのもねちょっと使ってもらっても良いかなと思います。やはり客観的に知ってもらうっていうのが一番本人に治療してもらうというか、そういう気にさせますので、実際にどうしても言ってくれないっていう方はそういうのを試してみてください。